ってるよね。なんかこういう感じとか。それ何？ペンギン？イルカじゃない？イルカでしょ。イルカよ。そこに捕まって。揺れるよこれ。面白いじゃん。子供の乗り物だけど。いいじゃん。足の後ろの瞬間で揺れる。どうぞ。みんな食べられた。ああ、舐められたほら。まだ赤ちゃんなんだよね。私蹴りますって書いてあるよ。気をつけないと。かわいいね。宙返りしてるほら。宙返り。すごいすごい。お、すごいすごい。すごい。ほら。シマリスだって。あっちのいなくなっちゃったんだよ。あ、いるいる。どこで寝てる？いいんだよね、ここずっとね。狭いよね、ちょっと。ケースが狭い。あ、乗れるじゃん。ちょっと乗れるみたいです。お、すごいすごい。ここに乗れるって乗れる。